当に好きになるたびどっかに行くなって感じですね、みんな、うん、初恋の人はニューヨークに引っ越ししちゃって鳥取に行ったり次メキシコに行ったり、本当になんか好きになる人どっか遠くに行ってしまうか浮気されたりとか一回だけですけど浮気は、うん、浮気してるって思ったら浮気相手やって、私が、うん、私割と呪われてるぐらい不運な恋愛してるけど自分では全然そんな思ってなくって、むしろなんか面白いなっていうか、でもなんか自分のせいやなってすごい思ったから、経験してよかったなって思ってます今は、ボロボロになるたびになんか私の中では前向きに前向きに変われてて、かっこ悪くてもこう好きっていうのを前面にアピールしたいなと思います、